くん。宇治子の皆さんにお裾分けいただいたから、今日はいつものおそうめんじゃないわよ。もうすぐご飯できるから、もうちょっと待っててね。にしろはいつも通りじゃな。うむ、炊きだましの方がうまく作用したようじゃ。穀物のお菓子の量が少ない。いつもはもっともらっていたのに、ユイ様たちの人気がすごくて、その分僕がもらえる量が減っているんだよ。うん、こうなると以前の体の方が良かったかも。ああ、でもせっかく成長したんだし、成長するべきかしないべきか、それが問題だ。そうみたいじゃの。こちらもうまくいったようじゃな。声を出すでない。猪輪に悟られてはならぬであろうが。ともかく三代にかけると思わせて、猪輪にも術を施し、その力を抑え込む。これぞ一挙両得、一石二鳥の妙案なのじゃ。安心せえ、わらわに抜かりはない。幸いなことに祭りを前にして、この地の信仰が高まっているゆえ、力は充実しているのじゃ。加えてスバルの御神道の力も借りればなんとかなるであろう。それはまあもちろん手伝いますけど。なんじゃ、歯切れが悪いの。スバルはわらわたちの考えに反対なのか。そこまで時だましの法を使っていいのでしょうか。もわからぬではないが、混沌の神の暴走はそのままこの世の終わりへとつながるのじゃぞ。これを放置してはおけぬ。少しでも抑えられる可能性があるのなら、迷わず使用すべきなのじゃ。そこは姉上の言う通りじゃな。世界崩壊を前にすれば、どんな合意も可能となるとの言葉もある。
わらわたちが術を使おうとも宇宙の断りはそこまでやわではないと思うがの。心配性じゃのう。醤油と相場が決まっておる。これは万古不変の真理なのじゃ。バカ者、ケチャップじゃ。醤油など邪道。マサト君、マサト君、今日の朝ごはんは塩鮭と目玉焼きにお味噌汁までついてるよ。シロちゃんのご飯はやっぱり最高だよ。100点。はいはい、ありがとう。たくさん食べてね。それは仕方ないのじゃ。ヒノワから混沌の要素を抜いたらただのポンコツじゃからの。それならそれで都合が良いわ。これ以上日の輪の混沌の力に邪魔されることもないわけじゃからの。ということで次は私の番ですわね。この時を待ちに待ちましたわ。今宵こそは私が。本気で言ってますの？それはまあそうですけど。少なくとも氏子会は打ち合わせという名の飲み会ではないの？復讐というのは厄介ですわね。マー君、あと電気工事の業者さんが来るからそれも打ち合わせしておかないと。そういえば発注したタオルの確認もありましたわね。それは卑怯ですわ。
お姉ちゃん？にしろ、今はそなたが反応してはならぬ。まあ、シロちゃんは空気読まないからね。ありましたわ。忙しいのは私も十分に理解。でも今回だけですわよ。後で帳尻合わせていただきますからね。私のことでしょ。偽物に騙されちゃダメ。誰が偽物ですか。私もまさかのお姉ちゃんですわ。はあ、私と戦争したいの。じゃから見しろ、ややこしくなるから今は黙っているのじゃ。シロちゃんっていつも誰かと戦ってるね。知性の脳神じゃが、乱世においては勧誘タイプじゃな。なるほど、それ言えてるかも。のんきなことを言ってる場合ではない。さっさと止めるのを手伝うのじゃ。どうするマー君。よかったのマー君。確かにそれはそうだけど、お金どうしよう。スポンサーが増えたおかげでお金は増えたけど、やらなきゃいけないことも増えすぎたわ。あんまり外からの力に頼るのは良くないかもね。その通りじゃぞマサト。何事においても樽を知ることが肝要じゃ。それが人生を成功させる秘訣と知れ。もともとシロちゃんとユイ様が競い合ってスポンサーやテレビとか呼んできたんでしょ。思いっきりブーメランが突き刺さってるよ。あの時はあれが正解だと思ったのじゃ。イノワちゃん、ごめんなさい、言い過ぎました。おまんじゅうあげるから黙ってなさいね。はーい。マサト、仕出し弁当の業者が当日のサンプルを持ってきたぞ。
宴じゃ者ども、大いに飲んで騒ぐがよいぞ。今宵の無礼講はわらわが許す。大いに楽しんで英気を養うがよい。ごちそうもたくさん。これ全部食べていいの？ダメよ、日の輪ちゃん。お客さんが先、私たちは一番後。ほら、日の輪も手伝いなさい。この料理はあっちのテーブルにお願いしますわ。そんな、お腹空いたよ。その心遣い、まことにあっぱれじゃ。苦しゅうないぞ、手酌を許す。そこストップ。子供にお酒を飲ませるんじゃありません。虹色、わらわは子供ではないのじゃ。わらわたちはちゃんとした大人なのじゃ。言っても今は子供でしょ。コンプライアンス的に不許可です。ジュースにしときなさい。にしろは教育に厳しいのじゃ。このクッキー美味しいのじゃ。姉上、このバターサンドも絶品じゃぞ。これどうぞ、うちからの差し入れですわ。酒造ご贔屓にお願いいたしますわ。お継ぎいたしますわね。はい、ただいま。うちのお酒を売り込むチャンスですもの。それよりマサト、気づいてます？修復する絶好のチャンスですわ。まずはあちらに挨拶してきなさい。躊躇している場合じゃありませんわよ。向こうだって大祭の前に関係を修復しておきたいからこのイベントに参加してきてるのでしょ。
マサト、あなたは私との逢瀬を犠牲にしてまで出席しているのですわよ。結果が出ないでは済まされませんわ。行きなさい、今すぐ。もう成長した男の子なんだ。余裕を持ってお酒を楽しむ、これこそ一人前の大人のたしなみなんだよ。したよ。ピー君もツーちゃんもなっちゃんもみんな僕が成長して驚いていたよ。覚えやすいし、みんな子供の頃僕が子守していた子ばっかりだからね。その時の癖が残ってるんだ。マサト君はこの神社にずっといるから大人たちはマサトって呼ぶでしょ。そっちの方が定着しちゃったんだよ。何？マサト君も僕にあだ名で呼んで欲しかったの？一人だけ本名で過ぎちゃってるの？マサト君冷たい。これくらいで酔ったりしないよ。ノアちゃん、まだ明日も作業があるんだから飲みすぎないようにね。酔っ払っちゃった。もう注意したそばから。あー、部屋がぐるぐるしてる。天変地異だ。こっちに来ておとなしくしときなさい。はい、水。シロちゃん、いつ分身したの？最初から一人よ。
しい。行ってきましたの。そう、だったらお姉ちゃんが褒めて差し上げます。はい、よしよし。いただきますわ。おいしちょっとなさっと、ちゃんと飲んでますの。飲みすぎ。まだまだいけますわ、余裕ですわ。それよりマサトの杯が空いてますわよ。マサトはお姉ちゃんのお酒が飲めないんですの。マサトも大胆ですわね。こんなところでするつもりですの？はいはい、これ以上は教育に悪いからお開きね。マー君、同じ男の子同士、あとは私に任せて。
寝かせてきたわよ。そうね、何か溜まっているものでもあるんじゃないかしら。女装創世記。おはよう、マサト君。今日もいいお天気だよ。あれ、もしかして二日酔い？はい、お水。飲んでも飲まれるな、だよ、マサト君。お酒を飲むときはちゃんと僕みたいに節度を持つべきだと思うな。ふふん、だって僕は偉い神様だからね。アルコールぐらい一晩経てば分解できるんだよ。それなら、この世に別れを告げなさい。返り討ちにしてやるわ。俳句を読め。家の中で戦ったら物が壊れるからって、さっきからお外で喧嘩してるよ。いや、止めるのも野暮かなって。それにシロちゃんの恨みを買ったら食事減らされるし。止めないで、マサト。今日という今日こそはこいつを叩きのめさないと気が済みませんわ。あれくらいの可愛いいたずらで大人げないわね。額に肉便器って落書きしただけよ。よりにもよってその単語、巫女にしてはあるまじき汚れですわ。何よ、油性ペンを使わなかっただけマシだと思いなさい。だいたいこれはスバルの油断よ。私の前で正体なくなるほど飲んだあなたが悪いんでしょうが。盗んだだけだけシートはあなたのことですわ。やはりあなたは私の敵ですわね。一刻も早く私の目の前から消して差し上げますわ。やれるものならやってみなさい。うるさいのじゃ。朝っぱらから近所迷惑じゃと。
身せい、峰内じゃ。要するに、ちゃんと手加減はしておるということじゃ。心配することはないのじゃ。じきに目を覚ますであろう。これくらい神の力を使えばたやすいこと。マサトのためならお安い御用なのじゃ。それよりのマサトよ、ミシロとスバルが倒れた今、誰がアサゲを用意するのかな。警察の方から電話だよ。ノーマサトよ。違うわ、わらわがいつもお腹を空かせていると考えるでない。まったく、いつまでも子供扱いしおって、わらわを何だと思っておるのじゃ。で、ちなみに今日のおやつは。なかなかの供物を用意しておるではないか。違う、これは違うの。これはその子供の体に精神が引っ張られているのじゃ。普段のわらわはもっとかっこいいお姉さんなのじゃ。この愛らしい体が憎いのじゃ。ことに信仰は集まっておる。もうしばらくすれば体も元に戻るであろうが、いささか問題じゃのう。それじゃ、以前男の子全員と関係を結んでおけと言っておいたことを覚えておるかの。わらわの目は節穴ではないぞ。スバルが置いてけぼりになっておるではないか。これは一体どういうことじゃ。祭りを前に忙しいのはわらわも理解しているが、それでもきちんと時間を作るべきなのじゃ。仕方が
がなかろう。妻を公平に扱わねばハーレムは維持できぬ。今はマサトへの好意が募っているためなんとか維持できているが、不遇にかこつけたスバルがマサトに反旗を翻したら何とするか。疲れていることに調子に乗ってはならぬぞ。堅固な城壁がアリの一匹から崩壊する例もある。決して慰労はならぬ。男の子の臨機を侮ってはならぬのじゃ。もしハーレムが崩壊すれば、その後に待っているのはマサトをめぐっての血みどろの争いじゃ。そなたは地獄を垣間見る趣味でもあるのかの。ならばスバルのフォローを忘れてはならぬ。ならばは姉上と違って縁切りの神じゃが、それでも今のままではスバルが不憫なのじゃ。それでは遅いのじゃ。今すぐスバルと王政を重ねよ。そう、今すぐなのじゃ。そうですわよ、玉木様。スバル。私のことを考えていただけるのは感謝いたしますが、でも今の琴結び神社にとっては大祭の準備の方が大切ですわ。マサトに無理を言って負担をかけるわけにはまいりません。そうは言ってもの、さすがに一人だけ不公平ではないかと思うのじゃが。大丈夫ですわ。マサトが私をないがしろにするはずがありません。きっと時間を作ってくれますわ。ほら、本人もこう言っていますし。そこまで言うなら。消防署の方から連絡だよ。防災設備を臨検したいって。以前火事を起こしたから念のために確認させてほしいらしいよ。マサト、わらわの言ったことをくれぐれも忘れるでないぞ。本当に分かっているのかな。大丈夫ですわ。私はマサトを信じていますから。女装創世記。これすっごく綺麗。ふむふむ、祭りらしくなってきたの。
マー君、見てる？マー君は前回の記憶あるの？本当に綺麗ね、マー君。ねえ、マー君。私が何を考えているかわかる？それももちろんだけど、でもね、多分マー君と同じことだよ。私たちようやくここまで来れたんだね。そのたい焼きはちゃんと尻尾まであんこが入っておろうな。私たちも行こう、マー君。明日は準備で忙しいし、本番は楽しむ時間もないんだよ。今だけでもお祭りの雰囲気を楽しもうよ、マー君。大丈夫よ。ほら、あれ見て。本当に綺麗。いつもの神社じゃないみたい。ね、スバルも楽しんでいるみたいだし、私たちも行きましょう。うん。
さと、お待たせしましたわ。今宵こそあなたの正式な妻にして。ってどうして寝ていますの。飲み会で予定が潰れたり、ユイ様や玉木様に邪魔されたり、ミシロを優先させたり、いつも私は後回しですのね。そういう扱いですのね。こっちだってマサトの事情を考慮して一歩引いた立場で遠慮してきたというのに、そんな私に対してこの仕打ち、もう我慢の限界ですわ。ここまで私をないがしろにするならこちらも考えがあります。今すぐ実家に帰らせていただきますわ。マサトったら、夢にまで私のことを求めるの。まあそうですわよね。私はマサトの姉ですし、夢に見るくらいは当然ですわね。眠りながら私に甘えるなんて、本当にマサトは手のかかる弟ですわね。はいはい、お姉ちゃんはここにいますわよ。あ、女装創世記。いい加減離れなさいって言ってるでしょ。仕事で一緒にいる必要があるのですから、マサトのそばにいるのは当然ですわ。それよりミシロは宇治子会との打ち合わせに行ってきなさい。本番は明日ですわよ。そっちこそ仕事にかこつけてベタベタしてるだけでしょ。あんたが行きなさいよ、仕切りたがりのくせに。放っておけ、マサト。その通り、制裁争いは男の子の本能なのじゃ。争うのも致し方なかろう。うむ、さすがに祭りの当日に祭神が子供の姿のままでは格好がつかぬからの。それはともかくじゃ。あの二人はどう考えても水と油で交わることがない。当日に修羅場ってミスされるより、ここでガス抜きさせた方が安全やもしれんぞ。安心せえ、二人とも自分たちの争いで開催を台無しにするほどバカではなかろう。姉上の言う通りじゃ。適当に喧嘩したら矛を収めるじゃろ。私とマー君の物語にあんたは不要なのよ。速やかに退場しなさい、人生から。
あなたこそ邪魔よ。私とマサトの間から消えなさい、永久に。おお、まるで時代劇に出てくるようなド派手な剣撃の響きじゃ。黄門様の一行が悪代官と戦う時に流れるあれじゃな。止めに入るのは野暮というものじゃ。喧嘩はやつらなりのコミュニケーションなのじゃ。安らかに眠れ、レストインピース。私が空に返して差し上げますわ。ルーちゃんが仕事しないと全部僕に負担がかかってくるんだよ。もうやだ。あの二人の仕事量が半端ないんだって。神様でもこなせない量の仕事を担当しているなんて、ここはやっぱりブラック企業だよ。僕は待遇改善を要求したい。そこまで言うのなら、あの二人を止めてきてはどうじゃ。え、あの二人を止めに入るの？それはちょっと。それができたら待遇改善も考えてやってもいいぞ。よし、現地は取ったよ。撤回はなしだよ。安心せ、民に二言はない。週休2日、実働8時間、おやつのおまんじゅうは3個までね。よかろう、神の名のもとにしかと約束しよう。やったじゃあ行くぞ。明日のために突撃。大丈夫じゃ。本当に日の輪が止められるなら、その分二人が働くじゃろうしの。それに時だましの方が作用している今の日の輪は。使者がやってきたよ。さあ、喧嘩はストップ。一緒に仲良く働こう。やかましい。日の輪は黙ってなさい。な、力が制限されているゆえ、さほどの脅威ではないのじゃ。Please like and subscribe for more content, and I hope you liked this video.